ああ、あの国、相変わらずまたやらかしているぜ。どうしたんだマリサ、誰が何をやらかしたって。警告空軍がやらかしたようなんだ。警告軍って、やらかししかしてないわね。警告空軍の T50 練習機が、5年間で7回も機銃の故障を起こしているみたいだぜ。5年で7回って異常ね。このことが原因で、射撃訓練が3回禁止されたみたいだ。7回故障してるのに3回中止。数が合わないのが気になるわ。恐ろしいだろう、機銃が使えない状態で5年間も出動させているんだぜ。不良整備の警告の本領発揮ね。それで、初めに聞いておくけど、その T50 ってどんな機体なの？ T50 は警告が製造した練習機だ。KF-16 のオフセット取引として、アメリカのロッキード、マーチンから技術支援を受けて、警告の航空機メーカーの警告航空宇宙産業 KAI が製造したんだぜ。アメリカから技術支援を受けているのなら安心できそうなものなのに。KT-1 に次ぐ国産航空機で、最初は KTX-2 という名称で1992年から開発された。財政面での理由とリスクシェアリングパートナー不足で開発を凍結していた時期もあったんだけど、警告政府から承認されて、政府 70%、サムスン KAI 17%、ロッキード、マーチン 13% で共同出資をして開発することになったようだ。へぇ、途中、お金のこととか開発パートナーとか危うい状態だったのね。でも開発が進められてよかったじゃない？ああ、台湾の FCK-1 チンクオ、を開発後に退職した官商航空工業出身の職員も多く支援したようだしな。台湾からの技術者も加わるなんて心強かったでしょうね。よう知らんけど。KTX-2 は、ロッキード、マーチンと技術提携した影響で、機体形状などが F-16 に似ている部分がある。2000年に警告空軍が創設50周年を迎え、KTX-2 から T-50 に改名したぜ。T-50 の試作機は4機製作されたんだけど、そのうち2機は A-50 と呼ばれる軽攻撃機及びリフト機とした機体だ。ほほう。ちなみにリフト機というのは、兵器システムの訓練が可能な高等練習機のことだぜ。T-50 は後に、目的ごとに TA-50 と FA-50 の2種類に分けられた。ほう。で、それらの機体は結局いつから飛行開始できたの？試作機1号機の初飛行は2002年8月20日で、2003年12月19日には警告空軍が25機発注して、量産が開始されたぜ。T50 の50機は空軍向けの練習用途で2010年5月まで生産。その他10機が空軍の極技飛行隊ブラックイーグルス用に生産されている。日本のブルーインパルスみたいな飛行隊が警告にもあるのね。ここまでは順調そうに見えるけど。この T50 は、警告以外にインドネシア、イラク、フィリピン、タイの4カ国が採用しているぞ。ここからさっきの警告の練習機故障の件に入っていくぜ。怖や怖や。T50 の派生型の FA50 は、戦力化後に7回も機銃の故障が発生しているという話だ。それね、なんでそんなことが起きちゃったのか気になるわ。原因は、機銃がしっかり固定されていなくて射撃中に振動が発生してしまったからだ。嘘でしょ。そのため、弾丸が自らの機体を傷つける事故や、薬莢が中から飛び出して大事な内部配線を切断してしまう事故が発生してしまった。この国、何してるの？固定が甘いっていう一点からそんなにいろんな問題に派生してしまうなんて、自ら機体を壊してるってことでしょう。こんなことでは笑われても仕方がないよな。命中率が落ちるどころか、機体損傷により操縦士の安全までも脅かされる可能性がある。度重なる機銃の故障で、空軍は3回も射撃訓練を禁止にしたようだ。しかも約1年間は機銃なしで出動していたと言われている。機関銃なしって、ただの飛行訓練だけしてたのね。現在空軍は一時的な対応として、損傷の恐れがある配線にカバーをかけて機銃射撃を行っているそうだ。カバーって、不格好すぎるわよ、隊員がかわいそう。射撃中の振動については今のところ具体的な対応はないようだぜ。よく開発できたもんだ、戦闘機が飛ぶだけ奇跡だわ。霊夢、この T50 の問題は機銃の固定だけじゃないんだ。まだあると思ってたわ。T50 は4回も墜落事故を起こしているんだ。なんですって、それは笑えないやつじゃない、もうやめなさいよ、T50 を使うの。1回目の墜落事故は2012年11月15日だ。カンウォンドボン樹脂約 9km の山間部に1機の T50 が墜落、パイロットの少佐が犠牲になってしまった。亡くなった人がいたのね。パイロットってどこの国も貴重なはずなのに、それは残念で悲しいことね。機体の事故って、事前の整備や点検でなんとか防げないのかしら。
事故後の11月27日、この機体の整備班だった軽巡尉が自らの命を絶っている。誰が追い込んだのよ。この出来事をきっかけに、同整備班である軽中士3曹総統が事故原因を告白したんだ。警告の闇ね。何か裏があったのかしら。原因は軽中士が操縦系統遮断線を点検した際、必ず抜かなければならない遮断線を抜かなかったこととされている。このことにより操縦系統が誤作動して事故が起きたと、同月30日に発表したぜ。人が亡くなる前に言ってほしかったわ。要するに、しっかりと整備ができていないことが原因の事故ということだな。ちなみに、この T50 はブラックイーグルスに所属している。あの曲撃飛行隊ね。2回目の墜落事故は2013年8月28日。場所は広州の空軍基地だ。ああ、今回は誰も亡くならないでほしいわ。離陸中の T50 が墜落して、空軍第一戦闘飛行団所属の少将、少佐、と隊員の2人が犠牲になった。ダメだったのね。3回目は2015年12月20日。墜落したのはインドネシア空軍が保有する T50 だ。ジョグジャカルタ空軍飛行学校創立70周年を祝う航空ショーで墜落。パイロット2人が犠牲。インドネシアも貴重なパイロットを失ってしまったのね。そして4回目は2018年2月6日。シンガポールのチャンギ国際空港で、シンガポールエアショー2018が行われていた最中に、警告空軍ブラックイーグルスの T50 が離陸中に出火して、滑走路からそれて横転してしまった。さっきから悲惨すぎて恐ろしいんだけど、今回は犠牲者は出ていないの。この時は操縦者1人が負傷しているぜ。負傷で済んでよかったわ。警告だけでなくインドネシアも犠牲になるとは。警告製の航空機には乗りたくないという反応が多くあったようだ。そりゃそうなるわよ。霊夢、疲れたと思うけど、まだ話は終わっていないぜ。当然疲れたわ。墜落事故以外にも事件があるんだ。2017年7月12日、ミンダナオ島マラウイでの作戦中の出来事だ。今度はフィリピンが犠牲になるのね。フィリピン空軍が保有する T50 の派生型の FA50 が投下した爆弾が、目標を大きく外れてしまって治安部隊のいた建物を直撃したんだ。これは相当な大惨事だったでしょう。犠牲者も出たに違いないわ。ああ、11名が負傷、兵士2名が犠牲になった。フィリピン空軍は誤爆の原因がわかるまで FA50 の飛行中止を命じたようだ。それは正しい判断ね。そして、2017年8月3日には FA50 を再投入している。結構短期間で再投入してるけど大丈夫かしら。フィリピン軍のエドガルド・アレバロ報道官は、調査結果では機体、パイロット、武器システムに何も問題がないと発表した。同様の事件を防止するため、技術、戦術、空爆の実行に関する手続きは新たに調整したと述べたぞ。こう言っちゃなんだけど、お金とかで釣られていないことを願うわ。警告さんの航空機だし、もっと慎重に調査した方が良さそうだよな。私もお金が絡んでないことを願うぜ。警告の潜水艦のボルトが折れたり緩んだりする事故があった時は、最初の原因は警告製ボルトの強度不足で、本家ドイツの HDW 社の規格に沿うボルトと交換しても自然に緩むとのことだった。でもドイツ HDW 社の技術者が警告に出向いて調査した結果、ボルトの欠陥だけでなく接続部本体の強度も不足と分かったということがあった。今回もあの潜水艦の事故の時のように、 T50 の開発に関わったアメリカのロッキード社に調査の依頼をした方が良くないか。知らんわ。でも、それが一番事故の解明につながると思う。警告の機体は問題が。なんて噂が広まったら、他の国に使ってもらえなくなっちゃうしね。警告が FA50 をアルゼンチンに輸出する計画があったんだけど、アルゼンチン政府は購入を中断したぞ。そりゃそうよね。誰だって安全が大事。正直この国が作ったもの、整備したものを購入すると必ずトラブルが生じるんだぜ。でもなぜ買う国があるの？それは、警告の役人は懐に入るのがうまいんだ。それって、マリサの想像よね。いや、実際にお偉いさんにお金を握らせ商談をまとめるのは結構あることだよ。ほほう、その手法が警告がプロ並みってことね。まあ、この話はまたいつかしよう。意味深、なんだか気になるわ。さて、話を戻すと、この練習機はアメリカのロッキード・マーティンから技術支援を受けて作られたものだと話したと思うけど、要するに、T50 練習機は純粋な警告さんではないということだ。2014年に C 国で開催された航空ショーに、T50 を使用しているブラックイーグルスは参加する予定だったんだけど、
え、C 国のそんなものに参加しようとしてる時点でアウトだと思いますけど。でも、J50 の技術が C 国に流出するのを恐れたアメリカは、これに参加しないように求めたんだ。よく見逃さなかったわね。さすがアメリカだわ。デカダメって言われるに決まってるのに、何をしれっと参加しようとしてるのかしら、警告。電子装備やエンジンなどの技術はアメリカ製がほとんどだし、それを C 国に持ち込むなんて誰がどう考えてもダメに決まってるぜ。結局、警告は C 国での航空ショーには参加できなかったのよね。アメリカの判断は当然よ。自分たちの技術が使われているのに、対立している国の航空ショーに使用するなんて認めるわけないぜ。いじってはいけない部品をいじるわ、開けてはいけないブラックボックスを勝手に開けるわ、そういうことが本当に多い国よね、警告って。信用が全くできないよな。そんな国には自分たちの技術を与えない方がいいと思うぜ。日本も気をつけないといけないわね。すでに盗まれているものが多いし。警告の武器を買う国があるのも不思議だけど、アメリカ様のことすら裏切るような国だ。気をつけていかないとな。全くその通りだわ。今回の動画はここまで。ご視聴ありがとうございました。